はい、こんにちは。今回はですね、この照英の GT エアー、こちらは通常の GT エアーなんですけど、こっちね、ちょっと新しくあの GT エアー2の方を購入したので開けていきたいと思います。まあその前にですね、僕がなんで GT エアーを選んでいるのかという話をしていきたいと思うんですけど、まあそもそもですね、僕はやっぱあのバイクを乗り始めてから、まあ小型から始まったんですけど、途中ね中間っていうのは抜いたんですけど、まあ今ハーレーっていう感じであの来ているんですけど、そのね最初はあの原付とかの段階はハンキャップだったんですね。その次にジェットヘルを買ってみて、でヘルメットはやっぱ安いもので十分だなと正直思っていました。でそこで、まあ、そんな考えをね持っていたんですけど、とあるきっかけがあって、新井のね RX7 というヘルメットを知ってる方からもらうことがありました。でそれでとりあえず乗っていたんですけど、やっぱなんか違うんですよね、フィット感とか。もともとねその新井の RX7、 まあ僕にくれた人が、まあ、結構ヘルメットをかぶっていたので、まあ、大体ねその人の形状にはなっていたんですけど、まあ、それをね試しに洗ってみて使うことによって、まあ、そのねやっぱもう価格の全然違う、言うてもあのジェットヘルとか3,000〜4,000円のものだったので、そこからねいきなりねゼロの1個ね多い新井の RX7 というヘルメットをかぶってみてから、やっぱもう全然ヘルメット違うなと、はい、思って、だったらねやっぱりどうせ自分のねせっかく頭を守ってくれるものなので、ちょっとね高いものを買ってみようと思いました。まあそしてもう一つ理由があったんですよ。僕は新井のヘルメットはややねこういう風にきついっていうかね、締め付けっていうか、なんかこめかみのあたりがちょっと痛いなって感じで、新井からやっぱり照英に変える人が周りのバイク乗ってた人でいて、っていうことでじゃあ僕も照英買ってみようと、はい、思ったら、まあ割とねワイド感というか、でもしっかりねちゃんとがっちり締め付けじゃないですけどフィットっていうかね、そういう感じで、まあこれだったらまあ安心して乗れるかなっていうので、僕はそれからね照英の GT エアこれ1本で来ています。やっぱこのバイザーサングラスですね、サングラスもこれ結構気に入っていて、はい、それもあってねこれにしています。まあいろいろねこうやって風のねあれもあるんですけど、風を入れたりねこういうところで、はい、後ろとかあとはこの前とかですね、おったらね、はい、まあそういうので結構気に入ってこれを使っています。まあ軽いんですよ本当に、フルフェイスヘルメットって言いますけど、まあ普通に軽いっていう感じですね僕は。なんでお気に入りでねこう使ってます。ここもね開いたり、はい、します。それではね早速開けていきたいと思います。はい、それでは開けていきます。購入したところはですね、ウェビックという、通販をちょっと利用しました。はい、まあ店頭ではですね被らず、形をねちょっと見て、サイズはまあ僕はあのこのね今手前にあった GT エアーも M サイズなので、まあ M サイズでいいかなと、はい、いうところで購入しました。購入価格の方はですね 47,685円と、はい、いうところです。定価はもっと高いです、53,000円ぐらいですね。まあこんな感じで入っています。そしたらねこれを出してみたいと思います。開かないな、ここから開けますか。はい、出します。はい、こんな感じです。それではね早速また開けていきましょう。はい、ピンロックシールドね入っています。そしてこれはどういう風に開けるんだっけかな、前に買ったんですけどね、もうさすがに忘れちゃいますね。はい、ここに付属品が入っています。これはテープでね使っているので剥がします。そしたらねいよいよこんな感じで中に入っています。取り出してみましょう。よっ、おなんか軽いな、よりなんか軽量化されてるみたいなんですけど、こんな感じでしっかりとね入っています。こうねちょっと取りづらいな、これ片側持ってだと。はい、いよいよ出していきます。はい、じゃーん、僕が買ったのはマットブラックですね。はい、マットブラックにしました。それではねちょっとこれは分かりやすくするために下に置いていきたいと思います。はい、それではですね比べていきたいと思います。まあこちらね改めてあの GT エアー2になるんですけど、まあインナーサンバイザーを装備したプレミアムツーリングフルフェイスヘルメットというところで、まあ性能はですね、まあもちろん先ほど言った通りいろいろ装備がついていてとてもいいものだと僕は思っています。まあ重さの方もですね、まあ見てみるとトリッドからいわゆるまあ何もねペイントされてないものに近いモデルなので M サイズなんですけど、重さの方が 1.563g と、まあ約2キロないぐらいですね、本当に 1.5kgみたいな、こんな感じです。めちゃめちゃ軽いですね。はい、まあこっちもねそれなりに普通に軽いんですけど、なんかより軽く感じるというか、そんな感じです。
でやっぱりこういうねところ細かいところが形がやや変わってきてるなと、はい、顎のあたりはそんなにねこれ変わんないですね、はい、こっちも変わらないんですけど、はい、後ろちょっとゆっくり見てみましょう、はい、まあ、ここもねこっち側はなくなったんですね。これはどうなってんのかな、下がりもしないし、はい、開きもしないので、まあ、こんな感じかなっていう感じです。こっち側はこうやってねちゃんとあの空気の流れがなるようになってるんですけど、まあ、こちらはね自然となってるのか、はい、そんな感じです。で横行ってみましょう、はい、まあ、ここら辺からですね2の方はインカムがねセナのインカムというものが付けられるようになってるそうです。まあ、通常のね GT エアは何もありません。はい、まあ、ちょっとねこうしてみようかな、はい、こちら側にもねあるという感じです。形もやっぱ若干違いますね。ちょっと両方並べてみましょうか。はい、こんな感じですね。ここがねこっち側シュッとなってるのに対してこっちは最後はこういう風にね少しポコッと、はい、なっています。まあ、それではですねバイザーの方を開けて、はい、このサングラスなんですけど、これもですね実際こっちよりこの通常のね1っていうかこの GT エアーと GT エアー2を比べるとここら辺のね長さが少しこっちの方が長いんですよ。プラス5ミリかな、はい、なってます。1センチないぐらいですね、はい、長くなってると、はい、いうところです。まあ確かにね若干あれですね。そして鼻がこれは高い人用なのかな、少しこういう風になんか隙間というかね、はい、こうなっています。こっちがなだらかなんですけど、こっちはちょっとね形がまた違うと、はい、いうところです。であとね中の方はまあこんな感じですね、はい、ここら辺も相変わらずねこうやって、こうやって引いてこれをカット、よいしょ、はい、こんな感じですね。まあ、僕はね新井の RX7 と違ってやっぱショーエイはここもすごい魅力的に感じましたね。やっぱ最初あっちはなんかあのくるんって通してパチンと、はい、やるタイプで、まあただやっぱりね支持されてるからやっぱりあれもあれでねすごい人気はあるんだと思いますけど、僕の場合はこのやっぱね楽な方がいいかなと、はい、思ってそこっち側にしています。はい、ショーエイにしてるって感じですね。そしてなんかね GTR2 からはなんかあの中でねメガネかけてる方も非常にねかぶりやすいっていうか、かぶっていてもあの違和感がないようにちょっとあの工夫されているそうですね。その辺はですね僕がメガネをちょっとねつけていないのでちょっとねそこは何とも言い難いところはあるんですよ。はい、あとインカムも特にセナのつけようかなっていう考えは今のところないので、ちょっとねこちら側はせっかくね胴体があっても使わないかなっていうところはあります。はい、それではですねこのピンロックの方に入っていきたいと思います。まあこれはね実際ちょっとここで取り付けはしないんですけれど、まあこれはね通常のあのこちら側の GT エアーのこのピンロック、まあこれ中入ってるんですけど、実際そのピンロックと比べるとこちら側はもう標準であの曇り止めがされているものになっているそうです。僕はあえてこっち側はねあの曇るなっていう感じで曇り止めのこのピンロックに変えていたりするんですけど、2の場合は最初から曇り止めのものがついてくると、はい、いう感じになってます。お得ですねその辺は。はい、そしたら次はこの付属品の方をね見ていきたいと思います。はい、まずは説明書、はい、安全マニュアルと、はい、いうところで保証書と入っています。そして残りはブレスガードというものをちょっとねつけていきたいと思います。これなんですけど、これをねこのところに、入れます。はい、見えるでしょうか、ここら辺ですね、ここら辺、ここにちょうど穴があるので、ちょうど入れ込み口はね 1,2,3 と、はい、そこにこれを入れていきます。はい、まあ意味はですね曇らないようにっていうかね、はい、そういう風にするためです。息で直接ね曇りづらくすると、はい、いうところです。はい、続いてこのチンカーテンですね。はい、こちらはですねもう顎の周りの風切り音のね侵入を減少させると、はい、いうところです。この辺りにねつけていくんですけど、これ片手だとねちょっと厳しいので、まあ、あと僕これ基本的にはあの使わないタイプの人間なので、はい、これはね付属として持っておこうかなと、はい、思います。あとはピンロックのね、はい、取り付け方法だったり、あとこれはオイルかな、はい、オイルの、はい、付属がついています。はい、そしてあとはステッカー2枚ですね。はい、そしたらですね最後にこのサービスツールと、はい、いうものがついています。はい、こちらですね、こ
これはね何をするかというと、ここのインカムを外すためにあるみたいです。インカムのあのこのベースですね、土台の、はい、セダンのねインカムがくっつくようなところの土台を、まあ、取り外す、ね、ために引っ掛けるというかね、そんな感じであるみたいなんですけど、まあ、僕の方はそのセナのインカムはね、ちょっと多分おそらく どの道使わないと思うんですけど、買わないっていうかね。でもまあそのまま土台はねつけておこうかなって思っているので、まあ、このままね使用するっていう形になります。まあ、ピンロックをね、まあ、1回このシールドを外して、まあ、ピンロックシールドをつけて、でまた閉めると、はい、いうところです。まあ、それではですね、実際、まあ、新品なんで、まあ、少しね硬いとは思うんですけど、かぶってみて最後感想を述べて終わろうかなと、はい、思います。新品のヘルメットかぶっていきたいと思います。まずですね、ここをですねまず開けます。そしてこれを引き出します。そしてヘルメットをかぶる際はここをですね2つ両手で持ったら、これをガバッと開きます。はい、あー新品やっぱりいいですね。新品の香りがします。どうでしょうか、こんな感じです。はい、こことのですねもう境も本当にこの指がですね1本入るか入らないかぐらいです。はい、こんな感じですね。はい、なんでもうこれかなり日差しとかも遮ると思います。めっちゃ眩しくてもこのサングラスがねあればめっちゃいいと思います。まあやっぱ GTA 2になって、まあかぶった感じもまあそんなにね変わらないです。やっぱりはい変わらないんですけど、やっぱねこうやってこのヘルメットのこのバイザーっていうかね、これもあのギリギリのいろいろ調整角度がなんかすごい細かく選べるようになった気がします。まあなんかそういうのもね書いてあったんですけど、こっちと比べると、はい、まあこっちもねだいぶあのすごいんですけど、それ以上に滑らかにね、そして細かくここの段階が設定できてるような、はい、感じがします。まあ GTA2 やっぱ買ってみてよかったですね。なんかもうちょっとしたら夏までにね、まあ、もしかしてまた欲しくなったら今度は J クルーズ2の方も購入を考えたいと思います。それではですね、今回の動画ヘルメットのレビューというかね、 GTA2 購入しましたという動画以上にしようかなと思います。まあこのバイクチャンネルではですね、まあ、バイクとかあとは車その他ね、まあいろいろキャンプとかも今年からやり始めようと思っているので、ぜひねよかったらチャンネル登録よろしくお願いします。今のところコロナでちょっと思うようにあの行動ができていないっていうところもあるので、家でねなんかまたバイク関係のことを話したりとか、5日間で僕の方はあの九州行って4333キロとか走ってきた、その費用とかをちょっと、まあ、まとめ終わってるので、まあ、半年前になっちゃったんですけど、その走ってきたのが、まあ、話していきたいなと思いますので、その辺のね旅動画の裏話もまあ結構ね楽しい部分があるので、まあ、表上のねその元ブログとして上げたものの他に、費用は具体的にこのぐらいかかりましたよっていうのもお伝えできればなと思っているので、ぜひそちらの方もですね今後ご覧にいただけると嬉しいなと思います。じゃあそれではですね、まあ、今回せっかく買ったのでヘルメットのまま失礼したいと思います。それではですね、またご視聴していただけると嬉しいです。また次の動画でお会いしましょう。